こんにちは、整形メイクのみゆです。お願いします。今日は水族館に行くんですが、その水族館のバッグの中身を紹介したいと思います。はい、ではまずですね、じゃん、水族館の中で着るための G ジャンを入れております。あとは自分のこうカメラも、今日は水族館で撮影したいなと思うので一眼レフも持ってます。次に携帯です。あと手拭き、あとはおむつなんですけど、おむつはだいたい5枚入れて、お着替えも中に入れておきます。あとはガーゼも1枚入れておきます。なくなりそうなお尻拭きなんですけど、哺乳瓶の分を1個持ち歩く感じです。あと麦茶を入れた哺乳瓶なんですけど、だいたい100を作って熱々の熱湯を入れて、あっちで飲む時に冷めてるように入れておきます。ということで麦茶は、もう出る前から準備しておきます。で保温のこのあれに入れといて、あとはこちらお湯ですね。あとは哺乳瓶、空の哺乳瓶、はい、あとはこれ、これぐらいの大きさの私たちの手を拭くやつとかですね。あとはこれはまあバブ専用のハンカチで、自分たち用のハンカチとバブ専用のハンカチ2種類持っております。あとはスタイ、可愛いですね。これ妹が買ってくれました。スタイは結構よだれがすごい出る子なので2個持ち歩きます。あとはこれから行く八景島シーパラダイスさんは授乳室があったので、まあ一応なんですけど念のため、授乳のケープを持って歩きます。あとはおむつ替えのお尻拭きのシートです。であとは母子手帳だったりが入ってます。あとはこの中には、ミルクとスパリスエットと麦茶と、あとはテピカジェルが入っております。このジップロックがすごい使えることに気づいて、ジップロック大好き人間になっちゃいます。あとはマスクも入れておきます。何かあった時用にマスクですね。あとはもう絶対に欠かせないタピコオムシちゃんのカラカラです。これは欠かせないですね。あとはこれ6ヶ月から食べれるおせんべいなんですけど、最近おせんべいも好きなので、お野菜せんべい2つとカルシウムせんべいを1つ出しやすいところに置いておきます。ちょっとぐずったりとかした時とかに、パパッとあげれるようにという感じで、ささっと準備できる場所に置いておきます。という感じでですね、備えあれば憂いなしという言葉があるように、私は遠出するときはかなりマザーバッグに入れるようにしてます。なのでね、こんな大荷物っていうことになっちゃうんですけど、これはピーチジョンさんで買ったセールだったんですけど、マザーバッグチャックもしっかりついてて、このポケットとかもついててすごい便利なんですけど、という感じですね。はいそうだ、あとはこのおくるみとかもしっかり入れとくようにしてます。はい、という感じでバッグの中身、お出かけバッグの中身はこんな感じになってます。はい、ではデカデカ荷物ですが行ってまいりたいと思います。あとね、自分用のバッグはこれです。これがお財布代わりで、携帯とお財布はこれ、ここに入れてすぐに出しやすい場所に入れてます。はい、荷物はこんな感じ、これとこれとこれ、はい、という感じで今から水族館に行ってみたいと思います。はい、では行ってきます。